皆様おはようございます。お元気でしょうか。本日はですね、ちょっとお時間があるので、ちょっとね、少し手の込んだやつ行ってみようじゃないかということで、酢豚のタレの作り方ですね、はい、これをやってみたいと思います。それではね、早速やっていきましょう。まずね、入れ物用意してください。そこへですね、まずお砂糖いきますかね。はい、お砂糖にですね、はい、これね、おチョコです。まあ、これコップでもね、作る人数によってね、好きなね、入れ物で測ってくださいね。まあ、測んないで俺 OK だっていう方はね、測んないでもう目分量でガッツンガッツンとね、いっちゃってください。はい、こんな感じでね、こぼれてもいいようにね、こんな感じです。まず砂糖ですね、はい、いっぱい。そしてもう一杯、砂糖が2ですね。はい、まあ、本当はだしとかからね、やっていきたいんですが、ちょっと以前ね、このおチョコにね、くっついちゃった、経験がありますので、まずは砂糖からいっちゃおうぜみたいな感じでございます。もう雪が降るよ、寒いよ、今晩の12時過ぎ雪マークついます。はい、そうしましたらね、まず砂糖が2入りました。はい、そしてですね、じゃあ次にね、おだしいきます。黄金だしですね。まあ、鶏だしでも黄金だしでもね、好きなだし使ってください。はい、1、2、3、4ですね。はい、だしが4、砂糖が2入りました。そうしましたらですね、あとはお酢ですね。酢豚ということでお酢です。はい、お酢をですね、ちょっとね、入れていきます。はい、お酢を、まあ、これお酒だったらいいんですけどね、お酢を1、はい、もう1丁、これね、間違え、おお、こぼれちゃう、こぼれちゃう、間違えても飲まないでくださいね。飲んでしまうと相当ね、喉乾いてしまいます。はい、だしが4、砂糖が2、お酢が2入りました。そしてですね、あとはね、お醤油少々、おお、入れすぎたな。はい、みりん少々、ぷい、こんな感じでお願いいたします。そして最後はね、ケチャップが1ですね。はい、ケチャップ、おチャッピーだーん、入りました。はい、このガッツンガッツンツリリンこと、はい、入れてください。はい、ちょっとね、これゆすいちゃいましょうね。ガンガンガガンガン、はい、ガンガンガガンガン、お、なかなかゆすげねえな。ガンガンガガンガン、おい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 、おい、もうちょい、はい、ガンガンガガンガン、おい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 、お、もうちょい、ラスト、おい、はい、こんな感じでね、だしが4、砂糖が2、お酢が2、ケチャップ1、醤油とみりんが少々ずつ、あとはね、これをかき混ぜて完成となります。はい、混ぜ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 っていうんですね。はい、いい酢豚色になったんじゃねえのみたいなね、感じでございます。あとはね、これで、酢豚作っていただければ幸いかと思われます。いやー、これでね、既製品の酢豚の素買わないで済みますね。はい、もうこれ自分で作ったらね、もう美味しいしね、簡単だし、もうお安いしね、ぜひね、今度酢豚作るときはね、買わないで自分で作ってみるのもよろしいかと思われます。ちょっと味見してもらったな。うん、うん、スムーティースムーティースムーティーのお味、うん、お酢が爽やかですね。はい、それでは本日も最後まで無駄なしまかない道場、ご視聴誠にありがとうございます。本日ですね、酢豚だれの作り方タレシリーズですね。その他のタレの作り方もね、ガッツンガッツン釣りにことね、いろいろ動画アップしてありますので、そちらの方もご参照いただければ幸いかと思います。はい、そして動画アップのモチベーションを保つために、皆様の温かいグッドマーク、グッドマーク、ピョー入れていただければ幸いかと思われます。それでは失礼いたします。またお会いいたしましょう。